冬になるとひ毛が乾きやすくてブラシが進まない日がありませんか？静電気が起きそうで触るのも少し悩みますよね。乾燥している時期は毛が広がりやすくて絡まりもできやすいんです。そんな時は最初に手のひらで毛並みをそっと鳴らしてあげましょう。ブラシは軽く当てて短い時間で切り上げるだけでも十分なんです。気になるところだけ部分的に整えるのも冬らしいやり方です。加湿器を使ったり保湿スプレーをかけてあげると毛が落ち着きやすいです。濡れタオルを軽く当ててからブラシを入れるのも優しい手順です。お手入れが終わった後はお気に入りの場所でゆっくり体をほぐしてもらいましょう。無理なく続けられる形で見守るだけで愛犬もほっとしてくれます。今日のコンディションに合わせて優しく使い分けてくださいね。